必ず大人の方と一緒に作りましょう。はじめにペーパークラフトを作る道具を準備しましょう。展開図は少し厚めの紙に印刷してください。接着剤は木工用ボンドが便利です。木工用ボンドは爪楊枝を使うと塗りやすくなります。カッターマットがない場合は下に硬い紙や板を敷いてください。部品を切り離す前にシャープペンシルやインクの出なくなったボールペンで折り線をなぞって折り曲げ用の筋を入れておきます。長い直線は定規を使って、細かい部分はゆっくり丁寧に切りましょう。カッターを使うときは怪我をしないように注意しましょう。サウスゲートビルディングの組み立てです。ビルの側面はあらかじめ手で丸みをつけておきます。丸みのある部分や細かい部分はしばらく指で押さえてしっかり固定します。まず1と2のパーツを組み立てます。3と4のパーツを組み立てます。2つのビルを接着します。サウスゲートビルディングの完成です。ノースゲートビルディングの組み立てです。7と8の C 同士をつなげます。9と10の B 同士をつなげます。これを組み立てます。星印と E の裏を貼り合わせます。これに各パーツを接着していきます。各パーツを作っていきましょう。14を組み立てます。14を接着します。5と6を組み立てます。13を組み立てます。5、6、13を接着します。11と12を組み立てます。16に側面15を貼り合わせた後組み立てます。各パーツを接着していきます。ノースゲートビルディングの完成です。ホームの組み立てです。上と側面と下を貼り付けます。各パーツを組み立てます。つないで接着します。これがホームの土台になります。小さなところはピンセットを使いましょう。28、29、合計10本でホームを作ります。土台の上にホームを接着します。28のホームは23の土台へ、29のホームは25の土台へ貼り付けます。29のホームは左右を間違えないように注意しましょう。27で支柱を作ります。2つに折って貼り合わせ、上下を左右に開きます。27を20個ホームに接着します。ホームの屋根を作ります。30から39までのパーツで、偶数は下、奇数は上の屋根になります。支柱に屋根を接着します。
17と18で大屋根を作ります。あらかじめ手で丸みをつけておきます。ホーム土台とノースゲートビルディングを接着します。19と22を組み立て、それぞれを接着します。土台の上に接着します。20と21を組み立て、向きに注意してそれぞれを接着します。ノースゲートビルディングの接着位置に合わせて接着します。大屋根を接着します。土台にサウスゲートビルディングを接着します。完成です。対策ですので、休憩を挟みながら根気よく楽しく作りましょう。